蒸しパン、玄米蒸しパンなどもお持ちしました。ただいま販売中、どうぞお声をかけください。顔の雨で出てくるかね、これ。厳しいな。だから上に雨が降ってあげるんだ。雷も販売してきました。これなんだかいぶっと吹いてるな。
来てないっちゅうのもあれだから、あと2本ぐらい待ちましょうかね。
です。ありがとうございました。こちらは製鉄応援パンダくん。ただいま販売中。雨の中、ただいま販売中。まもなく販売終了いたします。まもなく販売終了いたします。どうぞお声をかけください。